スパショップマスト井上です。今回は BSS 水のプロ公式オーダーの内野手グラブ坂本選手型の修理前アップしていきたいと思います。当店でご購入していただき、メンテナンスカード使いましてお得にですね、修理していきたいと思います。ウェブのですね下の下部の部分破れてきて新しくですね変えていきたいっていうので、メンテナンスカードを使って、いきたいと思います。そしてですね、ウェブ周りのレース上部もですね、合わせまして、交換し、さらにですね、新材のですね、レースの方も、交換していきたいなと思います。もちろんですね、クリニックとメンテナンスも行いまして、安心してお使いできるグラブですね、直していきたいと思います。